チュルルルルンララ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 ラ、はい、こんにちは、魔法捨てのお時間でございます。本日はその何でしょう、海外のメタル好きのお兄ちゃんみたいな髪型でお送りしておりますけれどもね、よろしくお願いしますね。前回じゃないんですけど、ちょっと前に M ステ、まあ読み方魔法ステなんですけれども、という企画を始動させたんですけれども、ちょっとね、ありがたいことに好評をいただきましたので、それの第2弾ということで本日やっていきたいなと思うんですけれども、魔法ステ初めて見るよという方もたくさんいらっしゃるかなと思いますので、一応企画のご説明をさせていただきますと、まあメジャーインディーズ問わず、いろいろなバンドさんのことに関してご紹介であるとか、そのバンドさんのすごいところとか、ご紹介していくというコーナーでございます。で、前回は僕の教室に通ってくださっている生徒さんのバンドの、ライブ映像であるとかご紹介であるとかをさせていただいたんですけれども、今回も引き続いて生徒さんがやっているバンドのご紹介と、ライブ映像をお届けしようと思いますので、ご興味のある方はぜひご覧になっていただければと思います。よろしくお願いします。で、前回2バンドご紹介したんですけれども、今回から1バンドずつ行きたいなと思います。ちょっとねボリューミーすぎたかなっていうのがあるんで、行きたいかなと思います。じゃあ早速映像行きたいと思います。ロストシティさんです。どうぞ。
素晴らしい。さすが僕のせ、いや、素晴らしいですね、本当にね。堂々たるパフォーマンスで。もちろんボーカルの方が僕の教室に通ってくださってるんですけど、初めてなんですよ、ライブが。人生で初めてなんです。というのも、彼若いんですよ。二十歳そこそこなんですよ、今ね。ピッチピチなんですよ。なんで、ライブが初めてっていうことで、今回、初めてステージに立ったわけですよ。それでこのパフォーマンス、いや、僕はね、感動したよ。僕がね、こうカメラをで撮影させていただいてるんですけど、撮りながらね、感動しちゃってね、すげーっつって、すごいわーと思って、撮りながら思っておりました。はい、すごくいい絵を撮らせていただきまして、ありがとうございます。ボーカル Y さんって言います。ニューカマーでございますけれどもね。で、聞いててすごいなと思うのは、めっちゃ器用だなって思います。で、彼は最初そのスクリームができない状態で、なんか音量も出んし、喉も糸を鳴るしみたいな、まあ自己流でよく落ちるパターンなんですけども、その状態で教室に来てくださって、ものの本当に半年とかでみるみる成長を、してくれましてですね、今はもうフライもフォールスも使えますし、声混じりのシャウトも使えるし、高いのも低いのも、いけますよというような感じです。まあそのどういう声を出せるようになるかとかって、レッスンの進め方、一番最初にその希望、ご希望をね、伺ったりして、方向性を決めてったりするんですけど、まあ彼の場合はいろんな声をこう出していくみたいな方向性で進めてるんですね、どっちかというと。で、まあそれもあるんですけど、それでもね、器用に今すごくいろんな発声ができるようになってきました。もうなんだったらピッグスクールとかも今映像で流れてたと思うんですけど、もう結構上手くなってきてます。で、あとはこの一個一個の発声っていうもののクオリティを上げていくっていうところと、細かいニュアンスのところを、気にするようにしていくと、もっともっとね、伸びるんじゃないかなと思っております。偉そうですいません。はい、あとこれもね、聞いててすごいなと思うんですけど、めっちゃね、楽器隊の皆さんもかっこいいのよ。めっちゃかっこよくないですか、もう曲自体が。もうめっちゃかっこいいのよ。僕めっちゃかっこいいしか言えなくなるんですよ、このバンドの曲聴いてるとき。かっこいいみたいな。シンプルに Y さんの普段のそのレッスン用で曲をね、いただいてるんです。オケをいただいてるんですよ。それに合わせてこう練習したりさせてもらってるんですけども、普通にそのオケ、僕あれですからね、あの散歩行く時とかに聞いてますからね、僕。かっこいいって思いながら普通に聞いてます。それぐらいね、かっこいいのよ。で、それは当然ライブになった時はもっとかっこよくて、いい意味でね、もっとかっこよくて、あの生で見て感動しました。あのぜひまたね、ライブに伺いたいなと思いました。多分都内でライブすることが多いのかなと思いますんで、あの近郊にお住まいの方、ご興味ある方、ぜひ行かれてみてはいかがでしょうか。あ、で、言うの遅れちゃったんですけど、彼らのバンド名、ロストシティと言います。で、ロストシティさんの、SNS ですね、まあ、Twitter なんですけれども、概要欄に貼っておきますんで、ぜひご興味のある方、チェックしてみてください。そうそうそう、あとですね、結構やっぱ生徒さんでオリジナルのバンドをやられてる方って結構多いんですよ。それで、今曲作ってるんですとか、歌載せるんです、歌詞載せるんです、これからとかいう方も結構多いんですけど、その時あの、どういう風に歌詞を載せたらいいのかとか、シャウトをこの中に落とし込むとしたらどういうパターンでいったらかっこいいのかとかっていうのも僕ご相談に乗らせてもらったりとか、もあるんですけど、 Y さんの時もそのパターンで、ここは多分こうした方がいいですとか、ここはこういう風に歌った方がいいですとか、ここは下がるけどこっちは落とした方がいいみたいな、そういう細かいところとかも携わらせていただいた部分があって、あのそういう意味でもね、あのそれがこうついに形になったというか、すごくその個人的な感情なんでね、あの申し訳ないんですけど、そういうのも含めてあのね、すごいね、良かったですね、今回のライブはね。で、もしロストシティさんの許可が出たら、僕の一番好きな曲のオケをちょっと一瞬貼らせてもらおうかなと思ってるので、よかったらね、あの聞いてみてください。終わり際にもしかしたら貼るかもしれないです。はい、てなわけですね、今回も魔法捨て、生徒さんの成長記録の一つとしてお送りしてまいりましたけれども、これだけじゃなくて、今後はあのメジャーなアーティストさんに関してのご紹介とか、もしていきたいなと思います。もちろんこういうこともやるんですけど、やらせていただくんですけどと思うので、もしこういうバンドがありますとかね、このバンドに関してちょっと紹介してくださいとか、あればぜひコメント欄に書いていただいたりとかしていただけるとありがたく思いますんで、よろしくお願いします。いや、ロストシティかっこよかったなという人をぜひグッドボタンと、あとチャンネル登録まだお済みでない方、ぜひ、僕のチャンネル登録していただけるとありがたいです。ぜひよろしくお願いします。というわけで、魔法捨てでした。バイバイ。